おはようございます。こんにちは、こんばんは。生涯配信者、ケータ店長です。はい、今日も元気に動画撮っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい。すいません、いつも最初に、ふざけきれなくて。はい。すいませんね、年取ってだんだんアドリブが効かなくなってきてね。はい。じゃあ余計なことすんなよって。そうです、その通りです。はい。自分でも自分にそうやって言いたいです。はい。今日も元気に動画撮っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。本当にね、よろしくお願いします。先日ね、立ち上げたアニメのチャンネル登録者、1ヶ月で4人しかいません。ね。1ヶ月間頑張ってアニメを作って4人しかいないんで、すいません。本当、動画の概要欄の一番上の、上から1個2番目にしようかな。はい。それぐらいのとこに、サブチャンネルの URL、載っけときますので、お願いします。チャンネル登録してください。はい。もう登録だけでいいです。もう見なくてもいいです。はい。ね。寂しいんです。なんか作ったアニメが誰にも見られないって思うと、悲しいんです。はい。以上、宣伝でした。はい。で、今日はですね、ちょっと久しぶりに悪質なクレーマーをディスるシリーズでございます。はい。しめやかにね、そういうシリーズやってたんですよ。はい。悪質なクレーマーを、ディスって、全国のサービス業、ね、接客業、ひいてはね、お客様、お客様の方は汚いって言うんですよ。はい。お客様と関わるお仕事をされている方々の励みになればなっていうことでね、悪質なクレーマーをディスろうっていうね、シリーズやってたんです。はい。で、今回はですね、ちょっと僕、先日ね、急に右目が見えなくなりましてね。これもブログ、動画の概要欄の上の方に載せておきます。これがね、一番上に来てる可能性ありますね。はい。アニメのサブチャンネルよりもちょっと一段上に来てる可能性があります。この見えなくなった目がね、羅漢したね、謎の病、アズールっていうね、ちょっとおしゃれな病名、がついてる病気。これについてのブログ記事も載っけておきますので、ぜひ気になる方はチェックしてみてください。よろしくお願いします。で、そう、その目のね、診察で眼科に行ったんですよ。はい。で、結構その眼科が有名な病院で、混んでたんですよね。平日のね、午前中に行ったんですけども、正味2時間半待ちました。はい。で、別に僕は正直、そもそも病院って、待つものだなっていう認識で行ってるんで、別に待ったところで何とも思わないんですね。でも、待つ前提で、漫画持ってったりとかね、暇つぶしの道具持ってったりしてるんで、別にもう、はい、来るならこういう状態なんで、できれば待たない方が、ベストですけども、ね。今はもうしょうがない。もう待つことを前提で、一応僕はお医者さんに行ってるんですね。はい。なんで2時間半別に待ったって、長かったけど、って感じなんですよ。だけどね、もう着いて早々、もうね、みんなね、ぶっちぎれどんどんですよ。全員じゃないんですけども、結構ね、お医者さんっていうか、看護師さんっていうんですかね。あとは、ご案内の方、あの人も看護師なんですかね。よくわかんないですけども、なんか案内だけしてくれる、従業員の方、いるじゃないですか、大きい病院って。そういう人に噛みついてんですよ。もうね、私診察終わってるんですけど、もう30分以上待ってるんですけど、みたいな。これは、なんかスキンヘッドの、サラリーマン、多分仕事を前に来たのかな。はい、時間的にね。だけど、思ったよりも長引いちゃって、イラついてるみたいなサラリーマンの方が、噛みついてましたね。はい。まず僕が着いた時に噛みついてたのはその方ですね。はい。僕診察終わってるんですけど、みたいな。はい。まだ待ってるんですけど、みたいな。いいですか？診察終わってますよ、僕、みたいな感じで。はい。すいません。ちょっとね、混んでるんでね、ちょっとお待たせして、みたいな。いやいや、混んでるとかじゃなくて、診察終わってますよ、とか言って。だから何やねん、お前、と思って。はい。おい、ボンクラーっつって、一発ぶん殴ってやろうかなと思いましたけど、やってません。はい。めんどくさいんで ね。すいません。看護師さんとかね。本当はね、僕みたいなね、社会不適合者がね、そういうやつぶっ飛ばしちゃえば一番いいんですけども、めんどくさいんで はい。できないんですよ。ね。本当はやりたいんですけども。ね。口だけなんですよ。僕は。口だけ。ね。
だけどね、本当にね、もう一発ぶん殴ってるのかなと思うぐらい、もう若い時だったら、もうその場でぶん殴ってたかもしれない。やっぱね、あれぐらいね、傍から見て腹立ちますね。だってね、別にその病院側って、待たせたくて待たせてるわけじゃないんですよね。これを多分皆さん知ってると思うんですけども、まあ、その自分の感情の方を優先してしまって、で、我慢できなくて、まあ、噛みついてしまうんでしょうね。はあ、小学生ぐらいの子供だったらわかるんですけども、まあいい大人がね、で、なんかそれなりの身なりのサラリーマンっぽかったんで、まあ多分役職で、年齢的にもそろそろまあ役職ついてないとっていう年齢だったんで、多分なんかね、せめて係長ぐらいにはなってんじゃないかなって思う感じだったんだけども、そんなね、まあ、人の上に立っているであろう、お勤め人の方がですね、私、診察終わってますよ、もう。ね、いいですかって、あんな女性のね、腰の低いスタッフの方に、ガミガミ噛みついてますよ。はい。ダッサいな、こいつと思って、自分の感情をね、そんなちょっと待ったぐらいでコントロールできなくなっちゃうなんて、いやー、日本人ってなんか、そういうところ結構、モラルがね、高いとか、はい、奥ゆかしいとかよく聞くんですけど、嘘だったのかなって思うぐらいね、くったらないことで噛みついとんのですよ。で、まあ、視力検査とかね、やって、ではもう少しお待ちくださいね、つって、では次何なの検査です。はい、じゃあ終わったらもう少しお待ちくださいね、みたいな感じで、結構ね、いろんな、座る場所をちょこっと点々として座っとったんですけども、各座るスペースの、まあ、やっぱり、まあ、耳の、聞こえる範囲っていう、なんていうんですかね、その音が聞こえる範囲のところで、ブツブツ言ってるやつか、噛みついてるやつが絶対いるんですよ。もう1時間待ってるよ、みたいな。はい。いや、心の声聞こえてんでっていう、それを心の中で唱えておけよっていう。もうアピールなんですよね。私こんなに待ってるけど、みたいな。で、なんならもう連合組よるやつもおるんですよ。どれくらい待ってます？みたいな。私もうね、1時間半待ってる。私なんて2時間待ってますよ。遅すぎますよね、とか言って。連合組んどるんですよ。はい。もうね、本当に一人ずつ言いたい。いや、だからなんなん？それ待つよ。ね。いや、待つよ、お姉さんって。当たり前でしょ。人間が増えすぎてんだよって。はい。ね。病院側の落ち度じゃないですから。待たせる、待たせないって。はい。それだけ患者の数が多いんだから、しょうがないじゃないですか。ほんならもうキャパオーバーなんですよ。人間の数が多すぎるんですよ。これ病院のせいじゃないって。繁殖しすぎた人間のせいだから。ね。別にこれ誰が悪いとかじゃないけども、だけど、人間が増えすぎてるんですよ。ね。それ別に病院のせいじゃないじゃないですか。はい。で、病院側だって、それはね、患者を待たせれば、まあそういうガキがね、ガキみたいな患者が、待ってんだけど、もう何時間待ってんだけどって噛みついてくるの分かってるんで、できれば待たせたくないっすよ。病院側だって。はい。待たせるメリットだってゼロですからね。はい。待たせるメリットないですよね。病院側に。わざとだから待たせてるわけじゃないんですよね。クレーマーの方はね、ここをね、重々承知していただきたいなと。ね。待たせたくて待たせてるわけじゃない人を、なんでお前の勝手な都合でそんなにキレられんのっちゅう。じゃあ来んなよって 言いたくなりません？はあ、本当は病院側の人みんな持ってますよ。じゃあ来んなよお前って。ああ、いや、いいよ。来てくださいって言ってませんよねってね。はい。お前が痛いって言ってっから来てんだろって。治してほしくて来てんだろって、みんな思ってますよ。ああ、まあ、思ってなかったらごめんなさいね。勝手に僕が代弁しちゃってますけど、僕なら思いますよ。いやいや、お前勝手に来ようのやろ。痛いの誰？痛いの誰って。体調悪いの誰？俺？違う。お前って。ね。俺、お前治す。はい。お前、俺に治される。お前、何時間でも待つ。インディアン嘘つかないみたいになっちゃうんじゃないか。イラつきすぎて俺だったらね。はい。直してもらいに来てるんですよね、患者って。
ね、立場おかしくないですか、うん、待ってんだけど俺ってよく言えたな、ね、金払ってんだけどっていうふうに言いたいんだろうけど、いやいやいや、お金払ってでも直してくださいねって、お前来てるんだろって、そこんとこ勘違いすなよっていうね。うん、全国の医療従事者に対してリスペクトが足りない人間が多すぎるっすよ。うん、僕は決して医療従事者じゃないですよ。ね。だけど病院だってボランティアやってるわけじゃないからね。はい。決して。まあ、仮にボランティアでやったとしても、待ってんだけどっていうのはおかしいよね。はい。そのサービスを受けに来てる人間が、いや、待ってんだけど俺、はいっていうのって、イカれてるでしょ、完全に。うん。じゃあどうぞお帰りください。自宅療養してくださいって、普通言われるんで。日本が甘すぎるからね、すいませんすいませんって言ってるけど、普通はみんな、いや、お前じゃあ帰れよって内心思ってるよ。うん。マジで2時間半僕ね、その患者に対して、そのイラついてる患者に対してイラつきっぱなしでしたね。まあ、その感情ってやっぱり伝染するんで、ネガティブな感情を持った人間が近くにいると、伝染します。イライラしてる人間の近くはイライラしますんで、はい、邪魔なんすよ、そういう人間が病院に来てると。うん、本当にね、おい、てめえって言いたくなったけども、まあ、めんどくさいからやらないんですよね。はい。それで自分の順番が伸びていくのも嫌だし、はい、追い出されてもかなわないんで、そう、だそれが心苦しいよね。だから言いたい放題なんだろうね。誰もストップかけないから。やっぱりね、患者としてはね、このめんどくさいやつに本当はね、こらーって言いたいけど、言ったら自分の順番が伸びるかもしれないし、みたいな、そういうジレンマありますよ。うん。でね、その病室から聞こえてくる声もね、もう本当にわがままな患者ばっかりで、なんかね、もう本当にね、そのドクター、エンドナース、マジでね、本当に大変だなっていう、すっごい仕事してんなって思いました。もうただでさえみんな多分体調悪いんで、患者の方は。もう切羽詰まっとるんですよ。弱いんで、ね。自分が体調悪いことに慣れてないんで、まあ、それが最優先、自分が最優先なんですよね。僕はこんなに体調悪いのになんでっていう、私はこんなに体調悪いのになんでっていう。いや、お前ら知らんねん。病院からしたら、その他大勢の一人だからね。はい。別にお前のための病院じゃないんだから、そうじゃないですか、だって。お前国王かなんかかよって。思いますよね。実際そうなんですよ。だからわがままなやつが多すぎて、正直言って。本当に。世の中。全然。ね。どこが日本人は奥ゆかしいとか、優しい思い入れ、思い入れじゃない、思いやりか。思いやりがあるとか、もうあんなん全部嘘やで。病院行けば本当に素の人間が見れるぜっていう。俺、病弱なんで。結構病院、いろんなところにご厄介になるんだけど、どの病院に行っても必ずと言っていいほどいるね。偉そうな患者。待ってんだけど、みたいな。知らねえよ。みんな待ってんだろうがっていう。ファストパスでも買えよ、お前。金もねえくせにっていうね。ファストパスなんかねえけども、しょうがないでしょ。みんな待って、人間が多いんだから。病院側だって待たしたくて待ってるわけないんだから。でもこういうこと言うと、いや、でもクソな医者っていますよねっていう人いるんだけど、クソな医者なんていないよ。いない。まあ、性格悪いやついるかもしれないけど、患者が言うクソな医者ってのはおかしいですよね。お前患者だろっていう。思いますね。どんなに技術がなかったり、態度悪くても、こっちはやっぱり直してくださいって言ってるんで、言ってる人たちだから、普通は立場下だよね。クソな医者とか言ってんじゃねえよって僕は思いますけどね。やぶ医者はいるけども。なんか偉そうなやつ多くて嫌だな。ほんと病院行くたびに思うよ。大体こういうのって中高年なんだけどね。若いやつよりも中高年のが多いんだよね。おかしいな。最近の若者はとか言ってる連中の方がよっぽど、よっぽど立ち悪いというか、程度が低いんじゃないのって。もうちょっと眠くて声枯れてきたんで、急に終わるね。